毎度寿司職人さかなちゃんです。今回は四ツ谷にあります幸楽寿司安光さんというお店に行ってまいりました。扉を開けるとこんな忍者屋敷のような構造になっているこちらのお店、実はさかなちゃんが好きなお寿司屋さんなんです。それでは早速こちらのお店の特徴をご紹介していきたいと思います。シャリは赤酢と米酢の合わせ酢で、ヒレのある酸が立つタイプのシャリ。おまかせコースは1万8000円から2万円の間、これは季節によって変わります。営業時間は17時から23時です。こだわりの仕入れとスペシャリテが季節感を楽しめるお店。ヒレのあるシャリから繰り出されるパンチ力のある握りもハマったらやみつきです。そんな幸楽寿司安光さんのおまかせコース、早速レビューしていきたいと思います。まず一品目はマコガレイ3種。通常のもの、アサツキを巻いたもの、ウニを巻いたものの3品をいただきます。つまみはポン酢、お醤油、お塩でいただくスタイル。お好みでどうぞ。青ヤギは昆布だしでしゃぶしゃぶにしたものをいただきました。大将自身が貝類が苦手ということで、どうしても臭みがあるのが苦手らしいんですよね。臭みは徹底して抜かれています。ホタルイカとホタルイカのパテ、パテがとても濃厚なので、ぜひ日本酒と一緒に行ってみてください。鳥貝、佐島のマダコ、これが表面がとろっとしてて、噛むとジューシーなタコの旨味が出てきてうまい、最高です。サクラマス、子持ちヤリイカとヤリイカのインロー詰め。インロー詰めというのはヤリイカの中にシャリを詰めたもの。甘い煮詰めをつけると大将のキレのあるシャリと相性が抜群。あん肝、あん肝はハイシーズンの時期のものを食べてほしいな。12月とか冬のシーズンのこちらのあん肝は特に美味しいです。そしてここから握りが始まるのですが、まさかの目の前で赤貝を抜いてくれるパフォーマンスがスタートしました。そんなこんなで剥かれた赤貝がこうやって握りで出てきます。寿司屋のカウンターのこういうライブ感ってとてもいいよね。俺マジ好き。赤貝、赤貝の紐は間にゴマを挟んでいます。そして赤貝の肝も出てきます。この赤貝3点が今期のスペシャリテ。カスゴダイは皮目が柔らか。マダイの白子、さっぱりしてるけどクリーミーで酒のあてにはぴったり。マグロの赤身、今回は個体の大きい八丈島のもの、200キロオーバーだそうです。春の時期にこのレベルのマグロを仕入れれるということは、普段からいい仕入れをしている証拠です。小肌、のどぐろ串、ジューシーで熱燗が飲みたくなる一品。
ホタテの茶碗蒸しはホタテとカツオの出汁がガツンと効いてて、とても美味しいです。ウニ、クルマエビ、キンメダイ、ニハマグリ、甘い爪と相性がとてもいいです。豪快にマグロ巻きをいただいて、握りは締めです。それでも食いしん坊な魚はおかわりで泉のアジをいただいて、デザートのモナカアイスを食べて、本日のコースは終了となりました。大将、美味しいコースありがとうございます。今回の訪問で分かったのは、こちらの幸楽寿司安光さんはまだまだ進化しているということ。シャリも以前より進化していて、これからがますます楽しみなお店です。皆さんもぜひ行ってみてください。それでは毎度。動画見てくれてありがとうございます。チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。今回いけたんじゃね。当てた当てた。バイバーイ。